ちゃくちゃうまそう。グッドスメルですよ。悪魔の返し。あそこキャンプ地にする、今日あそこにしましょうよ。おはようございます、村長。向こう来たね。呼ばれてきたんですけど、どこ行くんす、どこ行くんすか。キャンプ。またっすか。またキャンプ行くよ。第2弾。空港って海外シリーズだよ、まさ。やっぱりキャンパーはさ、ぶっちゃけ日本のキャンプ場にもうちょっと飽き飽きしてる。だから行くよ。行きます。行く。どこ行くんすか。どこ行くんすか。それはついてからの話。まさと俺は別だから。そうですね、別行動しますから、うん。そうだ。どうしますか。お金ちょっと下ろしてから。何も下ろしてないですか。何も下ろしてないから。キャンプ道具全部買わないとダメだから。買うんですか。買う買う。向かないな、キャンプ道具なんて。キャンプ道具はそこそこの場所で調達するのがポイントですから。村長、下ろしたよお金。海外にキャンプ行くんだからさ、はい、多少は持ってないと不安じゃん。まあ、5日間ぐらいしかないですよ。でもいやいや、5日間でも相当だよ。やっぱりキャンパーだからさ、なるべく、まあ、節約はしていくよ。100 100。え、うん、キャンパーだから。えぐ。行こう。はい、新千歳空港です。国際線こんな感じです。さっき村長とね、一緒に来たんですけど、村長の方が先にインドネシアの方に向かって、まあ成田経由してインドネシアに向かったんですけど、僕違う便で、そうですね、香港経由で一泊して、で明日インドネシアに向かうって感じで、これからだいたい5時間のフライトですか。またね、こう香港に着いて動画回して、村長と合流して動画を回していきたいと思いますんで、ではそろそろ行きます。はい、今だいたい飛行機飛んでだいたい2時間経たないくらいですかね。機内食もちゃんとついててありがたいですよ。香港着きましたよ。5時間かかりました。5時間、めちゃめちゃしんどかったな。でこれから空港出て街の方まで向かいたいと思います。すごいですね、香港こんな感じです。もう夜の10時です。はい、ということでですね、空港から出て、街まで歩こうかなと思って、30分ぐらいですかね、3キロぐらい、駅から徒歩で30分ぐらいですかね。もうなんか人も優しいし、いい感じかなって感じです。以上です。香港です。100万ドルの夜景って言われる場所です。めちゃくちゃカップル多いですね。ここでなんか写真撮影してたりとかしてます。自撮りしてんのもちょっと照れるんですよ。こんな感じです。いや、まあとりあえず海外来たらビールっていうことで、どこでも買えるやつ飲んでます。やっぱりね、この異国に来てビールって最高にうまいんですよね。だんだんあのダウンタウンに近づいてきて、めちゃくちゃ人も多くなって街も賑やかになってきてます。まあ、とりあえずなんか屋台みたいな、このねナンバー10のやつを頼もうかな。はい、というわけでできました。50香港ドルです。食ってみます。うん、おいしい。レバーかなこれ、プリプリって感じで、今日一日は終わりで、明日朝早いんで帰って寝ます。7時ぐらいには出ようかなって感じですね。で空港で朝ごはん食べて、そのままインドネシアに行きます。はい、ですね、ホテルはこんな感じです。まあぼちぼちじゃないですか。こうね入ってベッド1個って感じで、でトイレとシャワーがこんな感じです。ベッドがですね、僕今身長188あるんですけど、頭ビチビチにつけてもちょっときついかなって感じですね。ではおやすみなさい。というわけで空港着きました。朝の6時半です。10時の飛行機までちょっと時間があるんですけども、コーヒーでも飲んで
時間まで待ちたいと思います。2度目の機内食です。バリ島に着きました。村長が1時間遅れぐらいで空港着くと思うんで、それまでちょっと待とうかなっていう感じです。一文なしですから。はいはい、バリ着きました。すごいやん、これ空港ですよ。スタバどこの国にもあんな、スタバすごいな。おお、来た来た、東京って書いてる。はい、来ましたよ。着いたぞ。そう、来ました。ああ2時間待ってましたよ、これ。分かったじゃん、ここ。分かりました。インドネシア。インドネシア着きました。ああ、バリ。バリこそさ、やっぱり山、川、豊かだから、海と。山キャンと川キャンの聖地。やりましょう。ああ、行こう。今日の夜ご飯、チキンでもさばいて食おうかなと思って。マジですか。ビンタン。ビンタンですか。あ、ビンタン。ビンタンビア。やっぱりキャンプには付き物でしょ。確かに。まずやっぱりビール仕入れてさ。ついてビールですね。日本のコンビニみたいですね。そうそうそう。セブンイレブンだよ。お金も買いましたから。ごっそりじゃないですか。それでいくらぐらいですか。あ、これ10万円。10万円ぐらい。うん、すごいですね、プールあって。プールキャンプ。今日海行くんすか。海キャンだよ、今日は。海キャンっすね。昨日着いたばっかりだからホテル泊まったけど、こうやってスコールすごかったっ、まあ、ホテルっていうか、まあ家ですけど。疲れた、ちょっと休めました。休めてないないですか。うん、キャンプのことずっと考えてたもん。朝食でも食べて。そうね、こうとしますか。昆虫取らないだから。いや、いらないです、それは。それはいらないですよ。キャンパーだよ、だって。キャンパー。焚き火でいいじゃないですか。焚き火しよう。焚き火しましょう。はい。インドネシアのバリ島ですね。ああ、暑い。ジメジメしてます、めちゃくちゃ。村長、海来ましたよ。来たよ、いや、海では、まあ、ここをキャンプ地としようかなと思って。こっちは、サーフィンとかするような方じゃないから。あ、する場所があるんですか。ある。まあ、ザブーンってなるような場所もあるから。ここいいじゃない、ここ。いいっすね。ここ、こんな感じでさ、焚き火したり。いいっすね。すごい。ね、ここ、キャンプ地としようかな。ここでいいんすか、キャンプ地。うん。あ、めちゃめちゃいいっすね。ここやってるっぽい雰囲気出るでしょ。出てます。向こう映すなよ。絶対に映さないですよ。うん、ちょっと映っちゃってるかも。大自然にいる体でやってんだ。こういう感じで。うん、キャンパーですから。あれ、いいじゃないですか。誰もいないようなところでやっぱりキャンプするっていう体ですから。体なんですか。体で、体だから、ね。はい、まあ、ここはカットしてる。で、映すのは絶対ここは映んないようにしてる。まあ、後でちょっと取り替えに行くから。はい、うん、焼きます。焼く焼く、さばいてね。ビレッジにも鶏いるでしょ。います。あれもやらないといけないからさ、映すなよ、向こうとか絶対映すなって。あ、やばい。大自然でやってる体だった。大体のだってキャンプチャンネルそうでしょ。確かに体でやってますから、うん、あれキャンプ場行きましたっつって、あれ夜わーとかやってるでしょ、はい、おしゃれな人こうやって料理とかやってるでしょ、はい、車中泊してるからね、あれ。大体キャンプ、デイキャンで帰ってくる。夜になったら暴露、うん、で朝取りに来るっていう。朝取りに来たりとか、近くのホテル泊まりに行ってるよ、大体キャンプ行ってますね。いや、あれ設営とかも自分でやってる体だけど、助手いるからちゃんと、うん、大体そうだね、有名どころのキャンパーは。長くいたふりしてるけど途中風呂とか入りに行ってるもん。行ってますね。ずるいっすよ、あれ。ずるいね。ずるいっす、うん、で酒とかさ、ピシューとかやってバーって飲んでるけど、そのまま温泉行くからね、車乗って。あ、痛いの。それ言っちゃダメですよ。それ言っちゃダメですよ、うん、キャンプ場経営してたらそういうのも見ちゃいますから。そういうことで今回はキャンプ系 YouTuber を暴露してみたっていう動画ですよ。これ来ますよ、批判。読まないでくださいよ。自分で言っちゃうやつ。まあまあ、とりあえずちょっと、はい、コーヒーでも沸かしてさ、はい、今から火炊いて、そのシーン次撮るから。シーンね、OK です。そのシーン撮ってから、OK、ちゃんとでやる、はい、今のこれやるの、編集でカットしていて。わかりました。よし、村長、
コーヒー。まあ、動画それ。動画っす。ここに出すなよ。え、これ出せますよ。出すなって。さっきやだからコーヒー沸かすって言ったじゃん。全然無人島じゃないじゃないですか。いやいや、バレるだろ。ここ出すな。で、入れたっていう体にしといて、刺しといて、動画。わかりました。なんか昔作ったやつあるじゃないあります。あの、過去に。ということで。おい。沸いてましたから。バンバン。このカップもどっから持ってきたんですか。いやいや、これキャンプグッズ、なんかアウトドアショップで買った手にしといて、テロップで。これですか、うん、どうですか、キャンプは。あっけ、さっきのカットしたところから、カットした。いや、最高だよ。やっぱりね、はい、やっぱりキャンプ好きな人はさ、もとっぱらじゃないよな。インドネシアだよ。いや、この前インドって言ってませんでした。南インドって言ってましたけどね。あ、南インド編、南インド編出しといてよ。南インド編のやつすごかったですよね。キャンパーの聖地、ここは。こっちはやっぱりキャンパーとしては、まあ言っとくべきところだよね。本当のキャンパーってやっぱり海外まで来るよね。本当にいいもの、その地域、土地、まあやっぱりこの砂とかね、この風、はい、こういうのを楽しむものがキャンプだから。やっぱり北海道は北海道でいいけど、まあそれは一つの場所だから、北海道っていう。だから北海道のどこ行っても同じ。キャンパーで海外まで行ってキャンプしたって人聞いたことないですけどね、うん、だからそういうチャンネルにしていきたいの、今後。海外キャンプチャンネル、うん、今回こうやってキャンプ来ていいなと思ったから、また来月来るよ俺。同じとこに。うん、やっぱりここだね。で、今冬キャンになっちゃうでしょ、はい、寒い冬キャン、暖房わざわざ焚いてさ。俺も冬キャンするけど、まあ冬キャンするためにエアストリームフライングラウド23フィート買ったから、まあやるけど、まあ冬キャンプってそういうことでしょ。800万で。あ、まあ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 、まあ、エアコンついてますよね。もうエアコンついてるよ。そりゃそうでしょうよ。だって暖房入れるのと一緒じゃないの。確かに。薪ストーブ入れるのと一緒でしょ。一緒です。だったらエアストリームの方がいいでしょ。だって冬キャンプしたいんでしょ。したいです。寒いんでしょ、みんな。寒いです。エアコンの方がいいでしょ。いいです。エアスト買うでしょ。もう家でいいじゃないですか。もう家でいいです。いや、そこはやったら。で、夏キャンプしたかったらこういうとこ来るだけ。贅沢でしょ。夏キャンプも冬キャンプも両方できるんだから。冬の間に待たなくていい。みんな待つでしょ、季節。待ちます。行くの、その季節。本当のキャンパーって自分から。うん、本当にキャンプ好きな人はやっぱりお金と時間をしっかりとかけてやるっていう感じ。うん、貯金してても仕方ないでしょ。なんかいいことあんの、お金貯金してて。そのために仕事ってしてんだから。で、それで経験を買うの。こんなキャンプ良かったなとか、そういう感じることが大事でしょ、自分と向き合うことがね。だから日本のキャンプもいいですけど、まあ俺は世界のキャンパーになりたいんだよね。世界一のキャンパーになりたいんだ俺。キャンパーインザワールドですか。そう、トゥーオールオーバーザワールド。うん、になりたい。うん、そう思ってる。すごい。うん、キャンプ飯うまいっすか。キャンプ飯作った甲斐あったよ。ね、いや、頼んでたじゃないですか。いや、頼んでないけど。何すかそれ。これ。いや、キャンプ飯。お、深い、こっち。こっち深い。いや、めちゃめちゃ冷たい。冷たい。冷たい。いいっすね。うん、やっぱりこれからランチの用意するから。やっぱり腹減らないと戦はできぬって言うじゃん。ちょっと腹減らしてさ、ちょっと狩りに行きましょう。うん、狩ろう。キャンパーなんでね、まだバーベキューしてないですから。しないよ、バーベキューの食材からだから。今回は食材調達。そう、そこが今回の見物ですから。一番のクライマックスの部分。はい、着きました。着替えてましたから。わざわざ着替えました。これ市場来ましたから。臭臭いとかじゃないですから。めちゃめちゃ臭いですね。グッドスメルです。グッドスメルしてます。来てますよ。あ、外だけなんですかね。あ、いや、中もでしょう。今日はちょっと食材集めでね、せっかくですから。ニワトリいるんすかね。ニワトリ、ニワトリいるでしょ、絶対いますかね。行こう、行きましょう。どうですか。ジェライっぽいぞ。ディリアあるわ、ディリア。本当だ。今日の食材ね、バーベキューしたいね。したいですよ。やっぱりちょっと豚でもいいわ。豚もあるんすかね。いや、ないかな。なんかいろいろ調達したいよ。いや、心臓とかも売ってるし。確かに。バーベキューしてもいいね、最悪ね。魚とかありです。よし、探そう。ちょっと行きましょう。あ、いい匂いする。すごい、やっぱあのナタじゃないと切れないんですかね、あの骨ごと。骨ごといけないんですか。これでも切れるでしょう。それを隠した方がいいですよ。隠した方がいい。これでも。
ごいな、料理グッズ。うまそう、うまそう。今晩のおかずいたぞ。よし、行こう。あ、こっから降りれるんじゃないですか。こうやってやるやつ。トイレもある。ちょうどよかった、トイレ。すごいっすよ、こんな感じ。俺いっぱいいる。いっぱいいますよ。いる？はい。えな？えな？あら、ちっちゃい、めっちゃ。すごいちっちゃいのが、はい、そのこっちでいう自撮り。自撮り、ちっちゃいね。だけどちょっとちっちゃすぎよね。うん、あ、このちっちゃいのか。え、どれくらいの想像してた、あれぐらい。うん、これがだって普通のサイズ。750円。安っ。ガス、ガスか。いや、なんか金飛んでさ。買って帰るぞ。えそんな感じで。落とし慣れてる顔してますよ、うん、悪魔の顔してる。おいしそうやこれ。やばいっすよ。多分今めっちゃ目立ってんだろうな。今なんか鳥さばいてる途中なんで一旦放置で。いや、いいっすよ、吸ってて。そんな気使わなくても。どうですか。いいですよ、盛り上がりますよ。盛り上がってますよ、うん、ちょっとバーベキューしたい、早くねえ、はい、早速だけどさ、でも一つ重要なことを忘れてるんですよね。何？焼肉のタレないんですよ。いや、塩コショウでしょ。塩コショウっすか。うん、塩コショウそれで十分、新鮮ですから。新鮮ですよ、うん、焼いて手で。想像しただけでもう脳汁出てくる。あれ、村長何買ったんすか。これ鶏。鶏鶏鶏飼ってるでしょ、 TCS ビレッジでも。その買ったとちょっと違いますけどね。いやいや、鶏飼ってるでしょ。飼ってますね。だからこっちでも買ったよ。せっかくですからね、さばきましょうよ。うん、まあ普通ですよ、これがキャンプ飯の基本。何買ってんすか。うん、あの薬味。薬味、薬味っていうかさ、こうじゃない。それは無理ある。ダマズ。ホームセンター来ましたよ。ホームセンですね。ホームセン、なんかさ、面白いね、こういうさ、ホテルのさ、はい、ホテルでこうやって撮るやつ。確かに。なんかこういうのもたくさん売ってたりさ。なんかこれおばあちゃん家にあったぞ、その昔。おばあちゃん家に来てたんじゃないですか、一回。おばあちゃん来たのかな。元気かな、おばあちゃん。おばあちゃんの葬式行かなかった、俺。マジっすか。あら、元気かな。あ、待って、なんすか、これ。これですよ、これ。おぉ、これにしよう。かっこいいっすね。これいいんじゃないですか。網もついてる。いくらぐらいですか。これはですね、2000円です。2000円。2000円。安っ。インバリですから、ね、バリです、うん、やっぱり最低限こういうのは直火禁止なの、バリって。あ、そうなんですか、うん、直火禁止。キャンプ場みたいですね、うん、なんか厳しいキャンプ場と一緒。やだよな。いやです、うん、なんかキャンプ場のくせにさ、直火禁止とか言うところあるじゃん、うん、やんなきゃいいと思う、キャンプ場。まあうちも禁止だけど。まあ、バリも禁止です、はい、マナーだよ、そこはキャンプの。ちょっと鶏だけ元気か見てみようか。あ、そうです、うん、います。いるいる。あら、いるじゃない。すごい。よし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 、準備万端ということで。万端ですよ、はい。塩コショウは、え、塩コショウ大丈夫でした。塩コショウあるんじゃないかな、ある多分。確かに綺麗ですよ、夕日が。わかんないでしょ、あんまり動画じゃ。いや、綺麗です。綺麗、はい、ぼちぼち綺麗です。まあ見たまんまですね。あ、まあ日暮れの前には、まあ、鶏も15分ぐらいでお湯沸かして、はい、でパッとさばいて、はい、やれば。そうですね、うん、すぐできんじゃない。じゃあ戻りましょう、いやー楽しみだ、やっぱり無人島キャンプ。無人島って言ったらね、はい、言い過ぎてますけど、島やっぱりキャンプですから、はい、じゃあ拠点に戻るか。
あ、ビール買って。あ、そうだね。一応ビール買おう。一応ビール。ビール買おう。やるよね。やりましょう。やりましょう。カッコつけましょう。やる、はい、キャンプ系 YouTuber みたいな。はい。ピシッとか言って。すぐ、酒。キャンプ系 YouTuber さ、はい、おじさん多いよな。おじさん。締めたばっかりの鶏肉ですよ。食べました？食べたよ。ゴリンゴリンだったね。さっきさばいたばっかりですよ。うん。初めて食べたこんな味のある鶏肉。柔らかくはないよ。カチカチですね、意外と。親鶏みたいな感じ。鶏の味が凝縮されてるって感じかな。イカの生きてる刺身食べたみたいな感じ。いや、コリコリですよね。コリコリ。あれと同じ。ゴリゴリだもん。あ、肉買ってさ、はい、バーベキューするさ、はい、あのエセキャンパー多いじゃん。いや、ほぼほぼそうっすよ。エセキャンパーたち、はい、美味しいとか言ってさ、はい、ね、命の大切さをね、噛みしめながらこう食べるのが本当のキャンパーですから。ありがたみを感じて。そう、なんか自然を大切にとかさ、はい、キャンプマナー守ろうとかね、はい、自然がどうのこうの言う人いるでしょ、はい、その前にね、命の大切さをよく知ってからしっかりとキャンプのマナーを語るべきだと思うよ、俺は。はい、ということで焼けました。焼けましたかな。これ何かけたんですか。天然の塩。あ、さっきオーガニックって言ってましたね。うん、それ僕食べてたおにぎりじゃないですか。どうりで変なんですよ。焼きましたよ、これ。おお。そこどこですか。足ですか。桃。桃、うん、これちっちゃいね、なんか地鶏っぽいね。あ、さっきさばいた、うん、あの大きいやつよりちっちゃかったんだけど高かったんで。食べますよ。涙でそう。マジですか。そんなうまいですか、うん、こんなに味濃い。うわ、めちゃくちゃうまそう、うん、感じてますね。今まで食べた鶏肉の中で一番うまいかも。マジですか、うん、うまい。手羽元のところ効いてます。塩味、うん、もうね、はい、塩もいらないぐらい。鶏肉のさ、うまみあるじゃん、はい、まあ、鶏肉を干して珍味にしたとしよう。だから珍味ってしょっぱいでしょ。確かに。あれの味、うん、大丈夫ですか。だらしないからだね。だらしないね。ちょっと食べてみ。いいから食べて。ですか。じゃあいただきます、うん、ほら、めちゃくちゃうまいでしょ、うんうん、味濃くて。あ、そっか。マサ、そういうのいらないんだって。マサはそういうボケ。それは私の当番ですから。めちゃくちゃうまいから。それでもさっきと全然違いますね。うん、やっぱりそっちうまいかも、本当に。ほら、え、全然違う。めちゃくちゃうまくない。さっき食べてたやつゴリンゴリンでしたけど、めっちゃうまくちゃうまい。めちゃくちゃジューシーでさ、味も濃くない。めちゃくちゃ鶏の味濃いと思わない。え、こんなに塩味と、あ、塩かけてる。それかけてないじゃん。いや、今まで食べたのが一番。いや、さっき言ったそれ。俺本当に、いや本当にうまいです。 やめてよそれコメントにするの。じゃあ2番目で。いやでもさっきさばいたやつを見てたんで、うん、村長が、いや、うまいっすね。めちゃくちゃうまいでしょ。それどこっすか。レバー、鶏レバーです。好きなとこじゃないですか、うん、どうっすか。もう撮影やめてほしい。なんでですか。フォアグラかと思った。はい、これ美味しいよ。はい、ありがとう。いや、何それ。
これお手伝いさんのね今子供来てますから。そうなんですか。お手伝いの子供です。ドリアンみたいなやつだ。へー、これつなぎも。初そういえばどこ行った今と。あ、初ないですね。焼けちゃったら下に落ちて。あ、うん、うまい。うなぎもうまいわ。うまいですか。全体的に味濃いね。濃いっすね、うん、いい鶏ですよ。幸せや。よく寝れそうっすか。寝れる、うん、もう早く寝てちょっと明日に備え、明日は山キャンプしに行くから。おお、今回海キャンでしたもんね。そう、海キャン、海でデイキャンしてさ、プールも入ってさ。はい、入りましたね、うん、そういえば酔っ払ってさ。3巻目ですか。朝から見たらもう5巻目ぐらいですか。朝も飲んでましたよね。朝から飲んで大変だな。幸せですね。幸せ、うん、まあ、こうやってキャンプ場経営について考えてるわけです。明日楽しみじゃないですか。楽しみ、うん。だから早く寝て、はい、寝ないと明日は来ないから。皆さんもちろんです、うん、寝ないと明日は来ない。起きた瞬間にさ、希望を持ってさ、はい、うん、楽しみですよ明日も。そうですね、明日もどんな人生が待ってるのかっていうことですから。それ考えて 寝るんですね、うん、そう。明日輝けばそれの連続が将来となりますから。皆さんいつしかの時キャンプ場作りたいなって思ってさ、はい、朝起きてさ、それの連続で今キャンプ場やってるんですから、うん。おいしかったよ、うん、今いい話してたんだけどさ、はい、子供がお手伝いさんの子供が可愛いですよ。可愛いですね。なんとかバギーでも乗せてあげたいな明日な。そうですね、うん、TCS ビレッジの俺のドーンと転がるやつね。いや、ダンスでぶっ飛ぶんじゃないですか。あれの乗り方を教えてあげた、出してあげる、あれもね、ちゃんとここに、この辺に、うん、そんな感じで皆さん Day2 終了です。おやすみ。さっきさばきたてのもみじちゃんです。もみじ本当に食べれるんですかこれ。食べれるよ。足です。よくこう中国とかさ、はい、そういうところとか、まあ、バリでもそうだけど。いただきます。東南アジアでも おつまみにたく骨っすね。いや、こういう皮をちぎって食べる。あ、うまい。うまい。このスープがうまいっす。うん、煮込んだからだいぶ。うまいっすね。うまいね。これですか。うん、何すか。頭じゃないですか。ちょっとやだな。いや、まさ、いただきます。いただくってすることだから。食べてない。硬い、うん、こっちの下のここ付け根。うん、うまい。うまいですか。うん、はい、着きました。何でしたっけ、名前。サマンタリの滝だ。うん、どうだ今日は。滝キャンプ、滝キャン、うん、引き続きこれですよ。どうすか、うん、あの辺に泊まろうかな今日。いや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 、すごいとこだ。あの辺、水には困んないし。確かに。うん。いや、うん、泳いでますよ、みんな。泳いで。行きましょう、行きましょう。うん、行こう。どうぞ。えぐっ！めちゃめちゃいい！すごい！はははははは！どうすか。最高ですよ。最高っすか。うん、シャワーも浴びれるし。えぐっ。最高じゃん。えぐいな。どうすか。音すごいじゃん。やばい、風も。風やばい、ここだけ。うわ、すごい。これものすごいね、パワー感じますよ。めっちゃ風やばい。うん、あそこキャンプ地にする。今日あそこにしましょうよ。あそこすごいわ、これは。いや、風すごいっすね。うん、パワー感じる。これで、これですから。大丈夫か。すごいですよ、これ。すごい。ああ、最高です。最高っすね。あっちも川あるしね。
あっちも後で行きたいっすね。あっち行って、あっちキャンプ地にしようか。あっちの、うん、ここだったら焚き火できないですからね。できない、うん、向こうにしよう。むっちゃうぅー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 なんすかここ？ん？ここ？知らないの？知らないです。ここ知らなかったらエセエセエセネシアすか？エセキャンパー。エセキャンパーすか？すごくいいとこじゃないですか？ここはねもうのどかで、もう全部お米作ってますから。これお米なんですか？うん、お米なんです。すごい。で食べるとこあるんですね。うん。すごいじゃないですか？ここダックの店です。アヒル？アヒルすか？アヒルです。チキン系ですよ、どうすか、うまいよ、うまいっすか、うまい、キャンプ飯作ったからやったわ。なんすかね、これ。うん、チキン、ダック作ったからやった、うまいっすよ、うん、しびれる。食べましょう、食べましょう。これかけてこれ、こいってこれ違う、ちょっと味見ていいよ、欲しいから。どれですか、マサの味付けいきますよ。おお、いい感じじゃないですか。いい感じ、いい感じ。どれですか。うお。いい匂い。めちゃくちゃいい匂いじゃん。うわ。焼き鳥ですね。絶対うまいって。もういけんじゃないかな。いけそうですね、うん。かなり縮こみましたね。グリーングリーンのところ。どれですか。いいですか。いただきます。はい。いうことですか。はい。朝の味付けなかったらうまかった。なんでですか。うまいわ。うまいですか。うん、朝のちょっと食べたら今、うん、食べてよ。本当に感謝でしかないですか。うん、もうブリンブリンなとこいただきますね。桃、これ桃ですよね絶対。うん、もう売ってるものと同じ感じになっちゃって。うん、いただきます。どう？うますぎる。うますぎる。めちゃくちゃうまいですね。あ、そう。はい。ケンタッキーとどっちうまい？こっちの方がうまいですね。あ、そう。それ相当だよね。いや、うまいっすわ。カーネル・サンダースを越したということ。越しました。すごいですよ、それは。工程大事っすね。うん、うん、でもね、マサね、その鳥食べた後にね、やっぱりね、ビールをグーっていくのがキャンプ系さ、キャンプ系 YouTuber の。あ、それエセです。あ、それエセです。気づいた、マサ。それエセなんですよ。だから僕やらないですから。プシューとかやる。やったやった。くぅ、うまっ。エセキャンパー、えぐ、これうまい。エセキャンパー、これうまいっすよ。本当にビール、ほんとエセキャンパーだよね。うまっ。いや、最高っすね。まだまだありますから、こっちにね、焼いてますということですよ。引き続き楽しんでいきます。おはようございます。はい、デイフォースか。うん、やっぱり朝起きたらやっぱりコーヒーだよ、キャンプは。カフェキャン、まあやっぱりキャンプの朝はね、
自分で入れてさ、こうやって飲むのが一番楽しいよ。入れてもらってましたね。いやいや、自分で入れたってだから。手入れいきますから。まあ事情によって昨日もキャンプのちょっと就寝のところは取れなかったけどね。取れなかったです。うん、まあちょっとお届けできなかったのも残念ですが、まあデイキャンですか今日は。今回もコーヒー入れてるとこ取ってないですけど。惜しかったね。企業秘密なのこの入れ方は。確かに。決してキャンプしてないっていう動画ではないですから、そこだけ勘違いしてほしくないなと思います。皆さん毎回毎回インド編から続きですけど、ちゃんとキャンプ道キャンプしてますから、キャンプしてますからね、外でキャンプ系ですから、まあ、今回のこのインドネシアもなかなかいいキャンプだったんじゃないですか。そうですね、うん、今日最終日ですよ。ウィンターキャンプめちゃくちゃ夏っすけどね、うん、まあいいですよ。バリ島来てない方はねおすすめですよ。成田空港から直行便もありますから、エコノミークラスで往復8万ぐらいじゃないかな。これハワイとかよりいいんじゃないですか、こっちの方が。絶対こっちの方がいいですよ。ハワイはね物価も高いし作られた感じがあるけど、こっちはこう宗教のさ、ヒンドゥー教の街並みというか、そうっすね、優しいしね、みんなね、うん、日本人全然いないっすね。新日みたいだよ。あ、本当っすか、うん、だからなんか結構日本語喋ってくれますもん、うん、新日新日本プロレス、うん、絶対違う、うん、絶対違います。いや、そうなんです。ということで、まあ、今回の旅ももう終わりだね。はい、終わりです、うん、今回の旅は振り返ってどうでした、マサは。いい経験だらけですね。キャンプ、はい、やっぱ初めてやる滝キャンプ、特に滝キャン、あれやばかったね。滝キャンえぐかったっすね。飯は、飯も最高でしたね。鶏肉、やっぱり 鶏自分でさばいて食べるキャンプは一味違います。なかなか日本ではできない経験ですからね。できない、うん、じゃあっていう感じで、あとはもう日本に帰るだけですけど、うん、村長はどうでした。俺、はい、今回、はい、これ良かったな。北海道帰りたい。いや、それだけですか。